それでは時間になりましたので、今週の IMT カレッジの講座を始めさせていただきます。今週はヒューマンリプロダクションの8月号でございます。それでは最初の論文からお願いいたします。ライディヒ細胞腫瘍は一般に考えられているよりも頻度は高く、男性不妊、低流性巣、女性用乳房との相関が認められました。これらの患者は積極的に検査を行い、保存的に治療をすべきで、そのような対応が外科的処置などの安全な代替法となるのではないかと思われます。このライディヒ、細胞というのは、男性の精巣においてアンドロゲンを産生する細胞ですね。それに対して、精子を育てる細胞がセルトリー細胞です。これはライディヒ細胞は、だから女性においては胸膜細胞に一致するもので、男性におけるセルトリーセルは女性における下粒膜細胞に一致するものと。そしてこのライディヒセルが腫瘍化したものはですね、なかなかその見つからない大きな腫瘍になるよりも、大体数ミリから1センチぐらいの腫瘍になって、精巣を触手しても腫瘍として識別されないこともあるらしいんですね。で、非常にその高感度の超音波診断などで、その疑わしい病巣を見つける、またその中の血流などを腫瘍に調べることもするとあるということなんです。で、この腫瘍はですね、症例をたくさん積み重ねていきますと、意外に悪性化する率は低いんですね。ですからその状態を注意深く観察し、そして外科的処置は取らないで保存的に対応するということも可能な腫瘍だということですね。まあ、こういうようなライディヒ、細胞腫瘍というものがあるということで、特に精液所見が非常に不良の場合には、そういうようなリスクもあるということを理解しておく必要があると思います。化学療法や放射線療法は、精子に自然発生する FGFR2 の変異のレベルの上昇はもたらしませんでしたが、予想に反し不妊を引き起こすような治療を試みた場合、アペール症候群に関わる C755CG の変異レベルを顕著に低下させることが明らかとなりました。はい、これは男性においてですね、がんが疑われ化学療法を行った、または放射線療法を行った、そうすると精子においてですね、この遺伝子の異常、特に1塩基多形なんかの頻度が増えるんじゃないかなというふうに考えて、いろいろこの著者らは調べたんですね。そうしましたらですね、アペール症候群というのは先天気系の一つですが、頭骨の縫合が早期に融合するというような病気で、その形態的にも顔面、頭部などにですね、ちょっと特有な危険をもたらすようなものでございます。で、それに関わる遺伝子の変異が逆に低下したという結果が得られた。だから放射線療法や化学療法が、精子にどのような遺伝子上の異常をもたらすかということについて、もう少し検討してみる必要があるとする論文でございます。精子の機能にポジティブに作用すると考えられている関連タンパクは、正常精液所見を有する男性から得られた精巣のエキソソームに過剰に発現しており、その中には CRISP1 が認められましたが、ネガティブな影響をもたらす関連タンパクであるグリコデリンは精子無力症の患者から得られたエキソソームに豊富に認められました。普通男性不妊というのはですね、精液所見を調べて判断します。で、その精液所見の異常が何が関わってそういうふうになるのか、大部分は精子形成の異常だというふうに言われているわけです。それからこの論文ではですね、精巣の中にエクソソームというのがある。エクソソームというのは細胞から分泌される一種の下流みたいなもので、その中にいろんな関連タンパクが含まれているわけですね。で、そういうものを調べたところですね、精巣の中のエクソソームにこの精液所見を悪くするような関連タンパク、例えばグリコデリンのようなものが認められたということですね。まあ、精巣
が生殖腺にどのような影響を与えるかということに関してまだ研究を進める必要があるというふうに思われます。最も質の高い肺を対象に調査した結果、38個の肺の計測、肺の形態、発育動態に関わる因子のうち、全核の並列の状態と二細胞基肺の多核の欠如が政治出産と相関する可能性が示唆されました。タイムラプスなんかを用いましてですね、肺発育の極めて詳細なモニターを行い、またその細胞の中のいろんな因子ですね、例えば透明体の厚さ、それから全核の大きさ、それ核小体の並んでいる状態、それから全核の位置ですね、中央にあるか変異にあるか、それから核発育動態の時間ですね、そういうものを含めたくさんの因子を調べたんですが、このどの肺が生児出産に至るかということを特定するような因子は2つしかなかったというんです。で、1つは全核において核小体のが並列し並んでて、それが中央部にあるというのが1ついいサインだそうです。もう1つは2細胞基肺において多核がないというのが1つのいい条件だそうです。ですからタイムラプスっていうのはものすごくいろんな因子が調べることができますが、それから性倍数の肺を予測したり生児出産を予測するということは難しいのではないかとする論文でございます。市販されている15種類の培養液を対象に、その貯蔵期間あるいは培養期間中の組成と安定性について調査したところ、2つの培養液は同じ組成を有していませんでした。貯蔵と培養のいずれにおいても多数の組成の濃度に変化がもたらされました。培養液はいろんな会社が作成して今我々が使用できるような状態になっています。しかしその培養液一つ一つの組成は随分異なりまして、平均したそのいろんな電解質の値とかタンパクの組成だとかいろんなその他の因子などを比較しても培養液間によって大きな差があるんですね。それから分割器肺移植に用いられる培養液と肺盤法培養に用いられる培養液では差があります。しかしこの市販されている培養液の間にこんなに差があってもですね、それほど大きなネガティブな影響、ポジティブな影響は認められない、みんな同じような結果が得られるということは、案外培養液の中の組成それものはあまり関係ないんじゃないだろうかとも考えられるわけです。そしてですね、いわゆる培養液がラボに到着し、それから保存期間が記されています。その期間中にどのような変化するか調べてみましたら、組成が変化するんですね。相当大きな変化する。それからもう一つ、シャムの培養、すなわち肺を入れないで3種混合ガス化で、培養環境を同じにして調べてみると、その過程においてもこの組成は異なるんですね。そのいろんな濃度、電解質を含みまして、いろんな濃度に差が出てくる、浸透圧も差が出てくるということなんですね。ですからそういうようなことをいろいろ考えますと、このような差が相当出てくる、例えば 100% を1としますと 200%、300%、400% というような、そういうような大きな差も出てくるので、あまりその培養液の組成というのはあまり臨床結果に影響をもたらさない可能性もありますね。我々はその確かな臨床成績が出ている培養液を選択し使うということが必要かと思います。がんの生存者は妊娠を望んでいない場合でも、また現在のところ妊娠を望んでいないという状況でも、治療に関わる副作用の管理のため、また卵巣予備能の評価のため、主要生殖医療のユニットでフォローアップを受けるために受診していました。このがんといいますと生存者が多いのは意外に乳がんですね。それから最近は白血病の生存者も多くなってくる。このような女性がですね、クリニックでこの卵子の凍結保存とか卵巣組織の凍結保存とか、例えば肺凍結保存とかいろいろ進められることがあります。で、そういうような人、またはいろいろ化学療法したし放射線療法もしたし、私の
卵巣の妊孕性はどの程度落ちてるのかということを調べてほしいなんていうふうなことに関心を持っている患者さんもあります。実際にがん治療が終わって追跡調査の際にですね、オンコファーティリティ、オンコは主要生殖医療ユニット、オンコファーティリティユニットを訪れる人を見ますと、その単なる妊娠を望むから受診しましたっていうだけではなくて、私の卵巣の妊孕性はどの程度影響を受けてるんでしょうかですね、とか、私はこの卵巣機能が低下して更年期障害にならないんでしょうかとか、いろいろな考えを持って受診する人が多い。一概に妊娠を望む人ばかりではないというような調査結果が得られたとする論文でございます。5年以上の追跡調査を行ったところ、 ART による治療が不成功に終わった女性では、治療とは独立し政治出産に至るものの割合は 17%、 IVF 後に政治出産に至っていた女性では 15% という結果が得られました。このように ART を受けてですね、出産に至った既往のある人と政治出産に至っていない女性と、その後どうなったかと調べますとですね、大体10数%が自然妊娠しているんですね。だからその背景によっても異なりますが、ART がもう中断してしまったというような女性においても自然妊娠の確率が報告されています。10数%あるということですよというようなこともですね、話しておくと患者さんは少しは希望が持てるのではないかというふうに思われます。HRT 周期において凍結誘拐配色を試みた例で、黄体期にエストロゲンの前減法を試みた場合、伝統的な方法に従いエストロゲンの投与量を一定に維持した群と比較し、同様な臨床結果が得られました。はい、ホルモン補充療法ですね、ホルモンリプレスメント療法ということで、内膜を調整し配色、凍結誘拐配色を移植する際に、黄体期にエストロゲンをですね、一定量の値で維持するか、または残減法で維持するか、ということで、どんな差があるかと比較したところ、差はなかったということなんです。ですからこのホルモンリプレスメントテラピーをやるときに、エストロゲンは黄体期において、同じ量を継続することで十分だという結論が得られたということでございます。卵巣組織を再移植する前にデキサメサゾンで処理を行ったとしても、白血病細胞の混入を阻止することはできないことが、マウスを用いた動物実験で明らかとなりました。かつてですね、その腫瘍とデキサメサゾンを一緒に、しておくとですね、その組織を移植した場合、その腫瘍細胞が移植される割合が低下するという研究が行われました。そこで今度卵巣組織を妊孕性温存のために凍結保存しておいて、それを移植するというようなことを動物実験でやってみたんですね。その時デキサメサゾンで処理した場合、白血病の細胞の移植率が低下するのするか否か調べたんですが、全くそのようなことはなかったということです。ただその卵巣組織を移植することの際にですね、白血病の細胞が多いものをたくさん移植した場合には、当然卵巣組織を移植した中にその白血病細胞が混入することがあるということですね。しかしその白血病の細胞の数をどんどん減らしていきますとですね、卵巣皮質を移植しても白血病細胞を移植する割合は極めて低い、またはゼロだというような結果が得られたんですね。で、個々の例を対象に、対応していって、果たしてその卵巣組織に、白血病細胞がどの程度含まれているかということを検査してから移植するというようなことが重要かとも思われます。PLCZ1 の新たな変異が育児後の受精障害に関わっていることが確認されました。この精子には、フォスフォリパーデシーゼータというのを卵子の活性物質が含まれています。で、それが精子とともに、卵細胞の中に入って、それが放出されてカルシウムの放出を促す、
それが卵の活性化につながるということなんですね。ところが PLC データが存在してもですね、そこそこに遺伝子の変異があるものがあると。で、数種類の遺伝子の変異を調べましたら、受精障害の割合がですね、ほとんどゼロに近いものからかなりの割合低下するということが分かった。だから受精障害には PLC データ、フォスフォリパーゼ C データの遺伝子の変異も関わっているということでございます。しかしそのようなものが認められたとしてもですね、実際に調べることはなかなか難しいでしょうけれども、卵子の活性化しますとよく妊娠し生児出産に行きます。だから臨床上はこういうことがあるということを知っているだけで、卵の活性化が起きない理由にそのフォスフォリパーゼ C データというものがあるということを理解していればいいだけで、実際の対応はどのような受精障害でもこの卵の活性化、例えばピューロマイシンでしたとか、このカルシウムイオノフォアですね、そういうもの、ストロンチウムとかいろんなものがありますね、そういうもので卵を活性化させればちゃんと受精し妊娠し出産に至るということ、これを覚えていればもう十分でございます。個人的な領域、また結婚生活に関わる領域の不妊が関わるストレスと全般的な身体的ストレスの反応は、 ART を受けた女性において初めて抗うつ剤の処方を受ける有意な予測因子となることが10年間にわたる追跡調査の結果明らかとなりました。はい、この不妊症でですね、その不妊治療を受けている女性をいろいろ調べました。人間的な関係、夫婦の関係、結婚生活、それから身体的ないろんな症状調べてみますと、かなりストレスのレベルが高いという症例が3割ぐらいいるということなんですね。で、そういうような人は抗うつ剤の処方を受ける頻度が高いということなんです。ですから我々不妊治療をやっている時には常に3分の1ぐらいの人にはひょっとしたら抗うつ剤の処方が必要な人がいるということを頭に置いて不妊治療に当たることも必要かと思います。生殖に関わるホルモンを含む男児の思春期のマイルストーンの総合的・形而的分析を試みたところ、変性は男児の思春期の後期のマイルストーンとなり、 BMI の上昇と変性の早期の発現との間には因果関係があることが示唆されました。思春期になった男性を見ますとですね、声変わりというのは一番特徴的な思春期の大きな変化ですね。その他に陰毛の発現の時期、液毛の発現の時期、それから汗に男性特有の匂いの発生する時期、そういうようないろんなマイルストーンがあります。その中のこの変性、これはボイスブレイクといいますか、これはですね、 BMI が高くなるとだんだん低年齢化します。だから BMI というのは変性と非常に強い相関があるんだということが分かります。人の卵巣組織を脱細胞化し、細胞外マトリックスから全ての細胞を除去し、生理的な骨格のみを残存させ分離した人の卵巣細胞および全豊上卵胞を再注入することにより、その機能を維持する有効なプロトコールとなることが明らかとなりました。人の卵巣を脱細胞化する、すなわち処理をある薬剤で処理しますと、中の細胞が全部分離しまして、そして DNA の濃度がどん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 下がっていくんですね。で、そういうふうな細胞成分を全部除去した状態において、卵巣組織を未熟な卵巣組織を入れますと、その中にはですね、その細胞外骨格がしっかりしていて、その卵胞を育ててくれるということが分かったんですね。なかなかその卵胞を育てる環境を作るのは培養では難しいんですが、この新しい脱細胞化という原子、という方法を用いて細胞外マトリックスを残し、そしてそれを用いて培養することができる、そして、卵子成熟した卵子を売ることができるような時代になるのではないかということが予想されます。卵巣刺激を受けた女性において、卵子の成熟の最終日において基礎レベルと比較し、プロゲステロンレベルは最大 44% 低下するという結果でした。
HGG 投与日におきましてですね、朝8時にプロゲステロンを測ります。そうすると例えば 1.5 あれナノグラムパーミルあったとしますね。しかしこれはですね、その後8時、12時、午後の4時、午後8時というふうに調べていきますと、だんだんプロゲステロンは低下していきます。で最大 44% 低下するということなんですから、プロゲステロンレベルは日中変化するということを理解しておく必要があると思います。でしかしプロゲステロンがある一定のレベルで高ければ、それは着床率が悪くなりますから、それは前肺凍結なども試みる、ことを試みている施設も多いのではないかと思いますね。しかしこのプロゲステロンレベルは変化するということを一応認識しておく必要があると思います。PCOS と診断された女性の同胞において FMD の低下を指標として判定した場合、年齢や BMI を一致させたコントロールと比較し、機能的な血管内皮の異常を見る割合は上昇しました。しかし兄弟とは異なり、姉妹では CIMT の上昇を指標として判断した場合、構造的な血管内皮の異常を有するリスクが上昇しました。この PCOS というのはですね、メタボだとかそういうような問題を起こすことがあり、それから、いわゆる循環器系のですね、例えば動脈硬化なんかを起こす因子を有しているらしいんですね。でそれが PCO の患者さんのみならず、姉妹兄弟にもそれが認められる。特にその女性の場合はですね、血流を急にフォッと流す、例えば血圧を測るときにマンシェットを向きますけども、それをフォッと緩めると血流が前腕に、たくさん流れるわけですね。その時前腕の血管の拡張の状態を調べることによって動脈硬化の割合を調べることもできる。それから男児兄弟ですね、 PCO の女性がいてその兄弟を調べてみるとですね、頸動脈の内皮中皮の厚さ、これが厚くなってる人が多いというんです。ですからこれも循環系の一種の動脈硬化を示す所見ですね。で、PCO の女性の姉妹兄弟においてはそういうような循環器系の問題を発症するリスクが高いということを少し理解しておく必要があるかあるかとも思います。ホルモン補充周期において凍結融解排食を試み妊娠に至った患者では、自然周期において凍結融解排食を受けた患者よりも妊娠高血圧性疾患のリスクが上昇し、また癒着胎盤のリスクの上昇も認められましたが、妊娠糖尿病のリスクは低下しました。この凍結融解排食の時にはですね、自然周期で凍結融解排食を起こすよりもちょっとそのメカニズムが違うんじゃないか、従いまして胎盤のでき方とか、重毛外トロポロストの侵入の具合が違うかもしれない。そういうようなことが影響してですね、胎盤のでき方が異常だと、それに伴って妊娠高血圧性疾患、正式にはこの日本では妊娠高血圧症候群といいますが、これの頻度が高くなる、また癒着胎盤の頻度も高くなるということなんですね。だからホルモン補充周期で肺移植したときには胎盤系の胎盤の形成なんかに初期の段階で問題を起こしている可能性もあるということが示唆される論文でございます。手術的に子宮内膜症と診断された女性においてコントロールのコホートと比較し、中年女性で全ての原因が関わる死亡率及び原因特異性死亡率は追跡期間中有意な低下が認められました。子宮内膜症を有している女性っていうのは、その体にいろいろ負荷がかかってですね、生存率が低下するんじゃないかなというふうな感じがします。だけど実際に調べてみますとですね、いろんな原因を全部含めた死亡率というのはあまり更新どころは逆に低下するんですね。だから生存率が長くなるらしいんです。原因別に調べてもそうなんです。ですから子宮内膜症の女性はこのいろんな原因によって死亡する割合は子宮内膜症を有していない女性と比べ少し生存率が高まるということ、このメカニズムはちょっと難しいんですが、そういう現象があるということが壮大な200万以上の女性を対象にして調査の結果明らかとなったとする論文でございます。
週妊娠生理期に葉酸を摂取していない女性では、流産の既往歴のある女性、また妊娠第一三半期の発熱が認められた女性では、基地の行楽因子とは独立し、神経管欠損のリスクが上昇するという結果でした。この葉酸を服用することによってですね、神経管欠損のリスクを低下させるということが知られています。例えば600マイクログラム1日に服用することによって、神経管欠損のリスクが低下するということが知られているわけですね。その時にですね、前に流産の既往の有している女性、これは神経管欠損のリスクは上昇します。また妊娠中に発熱を見た女性が葉酸を服用していない場合には、これは神経管欠損の割合は極めて高くなります。このように葉酸の摂取と同時に、発熱だとか流産の既往歴が神経管欠損のリスクに影響を与えるとすることがある、という結果が得られたということですから、なるべくその葉酸の服用は当然のことですが、発熱を回避するような生活習慣というか努力、それから流産の既往歴は今すら変えるわけにいきませんですけども、そういうものがあると少し高くなるということを少し理解しておく必要があるかもしれません。まあ、患者さんにこれをどうすれというようなことは言うことはできませんけれども、統計的にそういうふうなリスクが高くなるということを我々医者は認識しておく必要があると思います。体外成熟を試み成立した妊娠例において、酸化滴及び新生児に関わる転機は調節卵巣刺激群と同様でした。この体外成熟は PCO2 の患者さんを対象によく行われるわけですね。で、その施設によってもそれを実施するかしないかといろいろその得手不得手があってですね、たくさん行っている症例施設もあります。そしてその妊娠率を調べると、 PCO の患者において通常の調節卵巣刺激を受けた患者と差がないという論文まではあります。それからもう一つは妊娠に伴う合併症の発現です。それが生まれた子どもに対するその合併症や NICU の入院を含めたいろんな対応、それにも差がなかったということです。ですから体外成熟はですね、その技術さえあればですね、もう少し普及しても良いのではないかというような感じがいたします。これでこのヒューマンリプロダクションの初月号の論文のご紹介を終えさせていただきます。もし何か先生方で論文に関する資料が欲しいなどということがありましたら、どうぞ国際医療技術研究所にアクセスしてください。何か役立つ資料を提供できるのではないかと思います。また来週お目にかかります。今日はどうもありがとうございました。